高橋理香の介護ライフをご覧いただきありがとうございます。現在93歳、認知症の義父を介護しながら子育てをしています。昨日2回目のコロナワクチン打ってきました。夫がね、大変なことになったので、39度5分の熱を出してふうふう言って寝込んでたことがあったので、そうなるんじゃないかなと思って覚悟はしてたんですが、全くですね、熱も出ない。ただ腕は痛いです。あとなんかこの喉の渇きがものすごいのと、今すごい眠いんですよね。なんかちょっと眠気が襲ってきて、もしかしたら時間差で出てくるのかななんて、だからまだちょっと油断はできないかなと思ってるんですが、今回は、長女のお誕生日、パーティーを我が家でしました。ここの YouTube 内でも10歳のお誕生日をの模様をお伝えしたと思うんですけれども、あれから1年が経ちました。早いですね。もう本当あっという間に大きくなっちゃうということで、今回はそういうちょっとハッピーな模様になりますけれども、ご覧ください。頑張れ。今回風船をね、サプライズで膨らませようかなと思っています。7歳のお誕生日の時に実は300個膨らましたんです、私2日間でそこはもう無理なんで、今回は可愛いんです、この風船が可愛い。ちょっと弾力性が強いのでものすごく膨らませるのに時間がかかるんですけれど、コツがいるというか。そしたらなんか今100均で売ってるんですってね、なんか自力で膨らませなくても。豚さん、豚の尻尾かわいい。すごい音がするでしょ。これ、これかなりいいなと思う。薄い顔が。お、ちょっと顔がちょっと雑。本当。どんどん膨らませます。子どもたちが登校して学校に行ってすぐ取り掛かりました。ハッピーバースデー。今かわいい風船ありますよね。頑張りました。この風船の粉がねまずいんですけど、こう口を拭きながら頑張りました。今風船膨らましてるよ。ジージー。聞こえてない。聞こえてない。びっくりした。本当驚きます。割れないと思ってたら割れたわ。すごい音がするんで本当にびっくりしました。今の風船って割れるよりもしぼんでいくタイプの方が多いかなと思ってたので、ちょっとね久しぶりにびっくりしました。どんどん生み出します。やったー。あーすごい。1時間20分ぐらいか。 12×7 のプラス5、そして割れたのが2です。はあ、頑張った。数に意味はないんですけれど、たまたま89個あって、子供たちが帰ってきたらどういう顔するか楽しみですね。とっても喜びました。ちょっと動画で抑えられなかったんですけど、君は頑張れ。よし、じゃあ少し休憩したら料理の準備にかかります。料理もリクエストが結構来ているので、長女が好きなものですね、それをもう一気にまとめて作りました。この YouTube 内でも何回かお料理のコーナーでは出てきていると思うんですけれども、まあ、スパムと卵の巻き寿司だとか、そ
そういうのが来ましたので、時間との勝負ですね。ギフも今叫ばない日はないので、結構声も入ってるかもしれませんが、じいじの様子を見ながらどんどん作っていきます。これはハンバーグですね。うちは人参のすりおろしたものを1本丸々入れます。で、肉ダネはうちはもう鶏も豚も牛も混ぜるので、塩麹と、あとスパイスも入れてね、こねて、これもかなりな量になるんですけれども、もう一気に焼いちゃいます。翌日もなんかアレンジして食べられるので、トマトジュースで煮込んで、オイスターソース、ウスターソース、ケチャップ入れたかな、これスパムですね。本当に好きですよね、子供スパム握りとかまあ美味しい、確かに美味しいですけど、卵も豪快に入れていきますなんか作るたびに豪快になっているような気がするんだよな、この巻物、はい、重たいんですこれあとね、どういうわけかローストビーフが食べたい、ローストチキンが食べたいって言って、で中にナツメとか入れながら、ニンニクとか塩麹とか入れて焼きました。ローストチキンがあるとどうしてもクリスマスっぽくなるんですけど、なんかね、食べたい食べたいってずっと言ってました。で、次はこれは夫が作っています。先に言っちゃうとソーセージ作りなんですけれど、これが美味しいんですよね。すごい手間がかかるんですが、ソーセージ作りはもう夫の担当で、久しぶりにこのソーセージ作りですね。何せ手間がと冷やさないとダメなんですって。肉ダネはずっと冷やし続けるって言ってました。で、それを専用のウインナー専用のこの容器に入れて絞っていくんですけど、この薄い腸はネットで取り寄せて、でその中に入れていくんですけど、これがまた力がいるんですよ。スースーは出てこない。これをちょっとまとめて、これからボイルする、ボイルをして保存をするらしいんですけれど、このまたボイルをして出たスープもまた美味しいんですよね。たっぷりあるように見えて、このソーセージもあっという間になくなっちゃいましたね手間がかかるものなんだな。これは翌日スープにして飲みましたけれど、ぜひやってみてくださいとはなかなか言い難いぐらいちょっと手間が美味しかったです。今日はほのかの誕生日よ。スタートですね。そうだね、うん、モリモリモリ、じいじも食べるよ。はい。ほのか11歳になったよ。あ、そうかね。うん。へえ。11歳になったらお花で見えないかな。ああ。はい。コーラね、シュワッとするからね。うん。ギフも食べました。もうたくさん食べましたね。こういうハッピーな雰囲気はやっぱりギフも好きなんでね。大好きなケーキ。Happy birthday to you.
はい。一発で消した。じいじも歌ってくれたね。歌ってくれたね。はい、ということで、長女の誕生日の回でした。岐阜は、まあ、今もそうだったんですけれど、叫びはもう止まらないですね。これはきっとこのまま行くんじゃないかなと思っています。まあ、夜中もそうなんですが、朝昼関係なくずっと叫んでるんですよね。まあ、それだけ体力があるんでしょうけれど、まあ、なんでそういうことが起きてるのかっていうのはもう私は知りたくて仕方がないですね。もう知って納得いきたい。一応夜お薬を飲ませるということもあるんですが、まあ、なかなかもう効かないですよね。なので近所迷惑にはならないようにと思ってはいるんですが、まあ、できるだけシャッター閉められるところはシャッター閉めて防ぐということはしているんですけれど、ねえ、不思議ですよね。動けない分、まあ、声に出るんでしょうけれど、それがまあ訴えなのか。ただ岐阜に聞いても、えっていう感じなんですよね。もちろんこれが飲みたいとかなんとかってある時は言える時は、回線がちゃんとつながってる時は言えるんですけれども、あとは自分でその声に出てるってことをが分かってないというか、だから知らない間に出てるんでしょうね。だから夜中も叫んでると言っても寝言のようなもので、まあ、そんな感じなのかなと思ってます。で、ちょっと母の方もちょっと調子が悪いみたいなので、そろそろ埼玉の方に見に行ってみようかなとも思ってます。今回もご覧いただきありがとうございました。